尼崎ボート、日韓コム杯、2日目、30日デビューして約4年8ヶ月の筒井美琴、23福岡は、今節が当地初参戦。尼崎の水面については、初っ端から風が強くて乗りづらかったですねと苦戦したという。続けて、乗りやすさがないので不安があります。もう少し乗れるようにしたいですと話した。後半は 10R6 枠に登場する。水面を乗りこなして結果を出すことができるか。